こんにちは、アンバンコ田中坊です。田中坊の橋を渡るよシリーズ、今動画を撮ってみています。今走行している場所は伊勢湾岸自動車道のどっちや岡崎方面、関東方面に向かって走っています。西から東の方向に向かっています。伊勢湾岸自動車道はいっぱい橋があります。そして今ここはちょうど三重川越インターを越えたあたりなんですが、三重川越インターを越えたあたりから大きな川がこう何個かあって、ちょうど橋が連続して結構いっぱいあるので、その様子をちょっと映してみたいと思います。もう先に言っちゃうんですが、なんかあれはああいうことなんていうんかな、まだ橋のこと詳しくないんですが、橋脚っていうんかな、こう吊り橋みたいになっとって、こう鉄塔みたいなのがギューンってなってるんですが、それが A になってる、 A が多いです、 A が。はい、ではもうまずちょっとはい、ありがとうございます。もう早速なんですが、ちょっと橋に見えないんですが、ここから大きな橋が連続して続きます。まず川の名前、ちょうど橋取ったら分かるかな、看板が見えるんでちょっと読んでみたいと思います。わ、読めへん、漢字が読めへん。あ、揖斐川です。まずここ今揖斐川を渡ります。このように橋は真ん中にちょっと設置が悪いですかね、設置が悪いかもしれないんですが、ちょうど真ん中に吊り橋みたいにこうビューって線があって、かなり大きな橋になっています。こういう時はちょっと左に走った方がいいかな。ちょっと今真ん中を走行なんで、いまいちちょっとこの左の感覚がちょうどかぶさって見えないんで申し訳ありません。ちょっと揖斐川を渡っている風景はもう一つミラーとかぶって、ちょうど真ん中のこのアーチが見えないんで、すいません、少々お待ちください。もう揖斐川は上手に取れませんでした。揖斐川に橋かかる橋、名前はちょっと橋の名前は出ていませんでした。もうちょっと先行ったら橋の名前が出てるところとかがあるんで、ちょっと読めたらちゃんと読みようと思います。そして今右側に見えているのは長島スパーランドです。すごく急な何て言うのこれ、ジェットコースターのすごいこのレールが上がってんの下がってんのみたいな感じで、もうギュインギュインになってます。ちょっと動画でまた映ってないんですが、なんか今日は横に虹がビヨーンって一本の筋の虹が出ています。はい、続きましては揖斐川の次はこの伊勢湾岸自動車道、ここは何川やろうな、ここまだ三重県になると思います。三重県のどこら辺やろ、あ、ここが、そしてまずあ、ここトゥインクルっていう橋になります。木曽川を渡ります。橋の長さは1145メートルです。ちょっとこちらに移動したんで、真ん中のこの漢字見えますか、これは見えますかって自分で今ちょっと覗き込んでるんですが、もう一つ分かりづらいですね、やっぱり。でも1145メートルの橋になっています。ここは真ん中にこう橋脚でほとんどかな、こう柱がピンと伸びとって、そこにあやとりみたいにこう三角トライアングル状にバーッとこう針が入ったように鉄の白い線がビュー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 って走っています。多分横から見たらこうやっぱり船が帆を張ったようにちょっとちゃうかな、トゥインクルっていう名前の橋でした。はい、川を今渡りきりました。今からちょっと今度は雅富木曽岬、この辺なんか
緑がめっちゃあるんですけど、この緑のおかげかいつもここ野鳥が多いです。やったら鳥がめっちゃ飛んでる時があります。時期によるのかもしれないんですが、もう鳥がなんかもううわーってピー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 、なんか何の鳥かちょっとわからないんですが、鳥がたっぷり飛んでる時があります。まだなんかちょっと言葉がおかしかったです。鳥がたっぷりっていうなんかちょっと言葉がおかしい思いました。自分でもすいません。そしてすいません、今回はちょっともうあの伊勢湾岸自動車道にかかる橋を全部移し切りたいと思います。ちょっとあのそこにたどり着くまでにちょっと時間がかかるんですが、これちょっともうほんで自分で分かったんですが、この画角はダメですね。橋をちゃんと映したいと思っても、ちょうどこう、これ、この、こいつがあるから、これ、すごい透明になったよね。でも、車の作りとして、ここ透明にするの難しいから、クリスタルで作ったら、こう、透明になって、でも、どうせここが透明になっても、こう、歪んで見えてしまうかもしれません。橋まで距離があるんですが、少々お待ちください。ここもそう、もうちょっと先行って、この前ぐらいに気づいたんですが、これ名二館がなんかつながってますね。これ飛島で前まで多分飛島までこう来てなかったと思うんですが、あれ名二館な、名二館がこうグリーンとこう外回りみたいな感じで一周ぐるーんと多分名古屋インターの方までこう繋がってるんやと思います。もう今はいつの間に行ってみたいな感じだったんですが、昨日の朝ぐらいに気づいたな。いや、じゃあ今日の朝か、今日の朝に気づきました。しょっちゅう通ってるのにやっぱりなんか普段ボケーっとしておくからか全然そのことに気づきませんでした。はい、では間もなくまたもうこの辺になってくると飛島愛知県に入って、三重県から愛知県に入ってると思います。この辺からはちょっと川は何川とかわからないんですが、ちょうど大阪とかと一緒で港、名古屋港とかまで湾岸にかかる橋になります。だからちょっとなんか埋め立て地みたいな感じになってるのかな。それでもうあと間もなくなんですが、前方にごっつい大きな A が見えてきてます。ここの先の橋は見ようによっちゃこう鋭い A に見えます。A が続きます。赤色の A と白色の A とみたいな感じで3回ぐらい A って続くんで、ちょうどその様子が映せれたらいいなと思っていますが、上手に映せるか心配です。ほんまにこれやっぱり橋動画の時はちゃんとまっすぐから映す方がいいかなと思いました。もう今更後に引けないんでちょっと撮ります。ちょっとここだけ、あとほんで温度調整がめっちゃ難しくって、冷房をずっと入ってるとすっごい寒くなるし、かといってこう入れてなかったら暑くなるし、それでいて別に23度とか4度で設定するのはすっごいなんか嫌な感じになるし、こう冷房を入れるんやったらこの一番低い僕は18度に設定して一番弱にするんですが、それでもそうずっと入れとったら寒くなってきて、
やったらなんかもうあのフロントガラスがあの水浸しっていうか曇っちゃうし大変です。うわーもう全然見えへんやんこれ、ほんまに残念です。すいません、このほんまにこの柱のせいで綺麗にあの A のところが見えません。これはもうあれやな、うわーこんなんなんや、なんじゃこりゃや、ほんま。はい、なんかちょっと寂しくなりました。うまいこといかんもんやな。綺麗なここは鋭い A になっています。はい、今から橋を渡ります。ここは名工中央っていう、あ、見えるかな、ギリギリ。このように A になっています。赤色の A です。この A を渡っています。今名工中央 インター1キロバック、もうちょいで名工中央500メートルになります。この橋の名前はちょっと分かっていません。あの赤の A って僕はいつも思っています。赤 A です。次名工中央を越えると次名工潮見インター。でもこの辺ってなんかあの無料区間になってるようななんか記憶があったり、一瞬のワン区間は多分タダになっとったりするような気がします。気のせいやったらごめんなさい。多分でもこれ名工中央高速道路じゃないんやな。はい、まもなく今度は白い A が見えてきました。よいしょ、白い A がズボーンと前方に見えてきています。白い A はここはもう場所的には名古屋の駅前がこうずにある高層ビルがこうほぼあの、ま、真左に見えるんで、ちょうどあの名古屋の中心街駅前からずっと南に来たあたりになります。はい、今から橋渡っています。白い A の鉄骨がこうできて出てます。このユニットもうやっぱり完全に A です。これはA のアーチを渡っています。これは橋で言うたら吊り橋になるんかな、どっちなんやろな。なんか橋詳しくないですが、なんか吊り橋とかまたなんか違う橋とかいろいろあるはずです。あの橋にも形がいろいろあります。これはこんなんでビーンって張ったるけど意味があるんかな。そう、もしかしてこれ作り的に格好だけなんかなとも思ったりします。この横にあるこのビューっていっぱい入ってる線が。はい、次が間もなくなんですが青色の A が出てきます。青色の A を過ぎると今回の動画は終わりになります。伊勢湾岸自動車道にかかる橋、名前が全然わからないですが、初めの方のあの指側にかかっとったやつかな、トゥインクルぐらいだけやったらわかった。これは青色の今から橋を渡ります。青い A です。ちょっと動画じゃもうあれかな、もう一つ分かりづらいかな。次回はもうちゃんとほんまにあのフロントガラスのところの方にちゃんと固定して撮ってみたいと思います。今日はもうあのこの画角の方がなんかかっこよく映るかなと思ってやってみたんですが大失敗です。橋が全然見えてません。はい、これで橋を渡り切りました。伊勢湾岸自動車道にそのままちょうどあの名古屋のあたり、三重県から名古屋にかけてあのダーッとかかっている橋
まとめて写してみました。はい、ご視聴ありがとうございました。ポチッとしたいと思います。ポチー、東海ジャンクション、これ左の方行ったら名古屋方面、都心環状、名古屋高速に入っていきます。ありがとうございました。